気持ちよさそうですね。今日は星野リゾートトマムに来ております、はい。まあ、いつもね毎年来てますよね。そうですね、今回で3回目になります。もうトマムってねやっぱり楽しいんですよ。楽しいの、いつ来てもね、何回来ても楽しいんですよ。楽しいです。そう、今回のラブ北海道は北海道を代表するリゾート星野リゾートトマムで、一足早く夏を満喫しちゃいます。星野リゾートトマムといえば雲海ですよね、うん。それがね僕らにとってはね非常にこう、そう、もう未だにねちゃんと見れてないんですよ。もう雲海が出過ぎてしまい濃い霧のような状態だった2年前、そして細い雲が連なる川のような運河がちょっぴりだけ見えた去年、自然が生み出すアート作品をまだ完全な状態では見たことがない2人。必ず見ます。もうこれ毎年言ってますから。まあ、とりあえずですね、ゆりえが好きな牛とちょっと遊びたいと思います。なんかちょっとこう、呼んできて。え牛を、牛を、うん、来てくれるかな、うん、ちょっと呼んで。みんなおはよう。とにかくね楽しいところです。いっぱい遊びまくります。言ったんでしょ、毎年進化してるから。進化を続けるトマムで新登場したグルメをとことん味わいます。うん、うまいっすね。最高だよこれ。パワーアップしたアクティビティに大興奮。行きますか。はい、行きましょう。そして3度目の正直となる雲海は、進化が止まらない星野リゾートトマムを大満喫します。今回のラブ北海道は札幌中心部から車で2時間30分、北海道最大級の滞在型リゾート星野リゾートトマムの夏を満喫します。2人がいるのは牛や羊などが飼われたエリア、札幌ドームが18個ほど入る広大な牧草地が広がります。こんにちは。こんにちは。なんかご無沙汰してます。ご無沙汰してます。お久しぶりです。1年ぶりです。こちらのファームエリアでは育てられている牛の特徴を知ることができる毛毛学校というアクティビティを体験できます。今こちらにいるのは、だいたい16頭ぐらいいるんですけど、絞っているのが今13頭になりますね、はいはい。種類は3種類の牛さんがいまして、おなじみ白黒のホルスタイン、はい、そして、ジャージーという種類、ジャージー、あちらはブラウンスイスというタイプの、ブラウンスイス、はい、そちらの3種類。毛毛学校では牛について学ぶだけではなく牛乳の飲み比べも体験できます。ホルスタインとジャージーはなんとなく味違うような気がするんですよね、はいはい。ところが同じ種類だと、種類でも味が違うというのをちょっと学んでいただくのが毛毛学校の趣旨と言いますか、面白いところになります。同じホルスタインから出る牛乳に一体どれほど違いがあるというんでしょうか。まずはお花ちゃんの牛乳からチェック。いただきます。お花ちゃんの、お花ちゃん、お結構なんちゅうの、甘いですね、うん、甘みが、甘みが強いありますね。お花ちゃんの特徴です。青草をすごく食べて、うん、そういった甘みがよく出ているというか、うん、それがお花ちゃんの、お花ちゃんの特徴ですね。美味しい、はい、美味しいですね、ね。そして同じホルスタインのデイジーちゃんの牛乳は、味違うね。なんちゅう、甘みはお花ちゃんの方が強いですね。ちょっとあっさりめ、そう、さらっとした感じですね、うん、デイジーは。違うね、同じ。そうなんです。
品種同じでしょ、はい、でも一応餌も同じですよね、はい、運動も同じように運動して同じ環境で飼っていてもですよね、やっぱ味に絞っている時間も同じ、時間も同じ、同じ人が絞っている、でも味が違うんですよ、面白い、はい、牛の品種、血統、そして出産して何日経っているかなどにより牛乳の味には個性が出ます。ちなみにジャージー種のネルちゃんの牛乳は少し黄色みがかっていますね、まあ、全く違うですねジャージーはもう全く違います、うん、全く違うんですけど、クリーミー、ね、あー、クリーミーですね、乳脂肪分がちょっと多いのがジャージーの特徴で、このほか声を出して牛を集める牛追い体験なども、夏のトマムならではのアクティビティです。ここからはこのファーム星野の牛乳を使った新しいグルメを味わいます。まず2人がやってきたのは様々な飲食店やショップが並ぶホタルストリートです。ゆりえ、こちらのカフェ&バー月野、そう、月野さんですね。中に入ってきましたが、はい、おしゃれですね。そうですね、すごい天井も高いですし、こう窓もね大きかったりするので開放感ありますね。そんなおしゃれな店内でいただくのがトマム牛乳を使ったソフトクリーム。上にかかってるのがコーヒーの、そのパウダー、パウダーがかかってるってことでね。おいしい。わー、濃厚だわ。濃厚、うん、ちょっと固めかなと思ったんですけど、うんうん、スッとスッと、こうすごい口当たりいいですね。本当だ、甘みとこの苦みのバランスが苦すぎないから食べやすいですよね。よりこの牛乳の味が分かるっていうのかな、うん、牛乳の勉強してからこう食べると、うん、分かんないですけど、より一層なんか美味しく感じるんだけど。分かる、見てから食べてほしいって思いますね。そう、見てから食べてほしいんですよね、ぜひモーモーワーク行ってから食べるとまた全然きっとね違いますよね。こちらは数量限定、素晴らしいチーズバーガー。ファーム星野の熟成チーズとモッツァレラチーズをふんだんに使ったボリューム満点の一品です。トマム牛乳を使ったソフトクリームとチーズバーガー、とってもおすすめですよ。さあ、このね、トマム牛乳を使った新メニューはまだあります、はい、レストランのニニヌプでいただけるということなんですけど、森のレストランニニヌプリでは大人も子供も大喜びのさまざまなグルメをビュッフェスタイルで楽しむことができます。ディナー限定なんですけれども、ファーム星野のモッツァレラチーズを使ったピッツァが食べられるということで、しかも嬉しいですよ、この釜去年なかったよね。なかったんですよ、だからこのために作ったそうなんですよ。もうどれほどこだわってるっていうのが分かりますね。そうですね、毎年進化してるんですよ。そうなの、もうピザ釜作っちゃいますからもうこだわりがすごいですよね。で、いただけるってなかなかないよね。そうね、なかなかないですよね。そうそうそう、こういう、おー出てきた、うわー、ちょっともう焼きたてをいただけるっていう、うわ美味しそう。さらにはこんなメニューも。で、海鮮の鉄板焼きご用意しております。海鮮の鉄板焼き、これ、去年あった、今シーズンから。あ、やっぱりすごい、こっちも、ね、また新しいのが。だからもう言ったんでしょ、毎年進化してるからですね。サーモンをはじめホタテとホッキの3種にバターソースをたっぷり絡めた海鮮の鉄板焼き、わあ、見入って喋るの忘れてました、おいしそう。もうご覧ください皆さんもうすごいですよ、もう豪華でいろいろ。ディナー限定なんだけれど、そのピッツァもね、また香りがいいんですよ。もうここまで来てるんですよ
おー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 おおおおじゃあいただきますよ。はい、いただきます。焼きたてはやっぱ違うね。うまい。ザッツのチーズとこのねパリッとした生地、これうまいっすね。チーズ最高だわ。めちゃくちゃ濃厚でクリーミーですね、このチーズが。ピッツァは焼きたてに限る、うん、その釜を入れてよかったです。そう、釜で焼いてるから、ああちょっとこう香ばしくしっかりこう焦げ目もついてて止まらないな。すみません、もう一個いいですか。これ一枚結構ペロリですね。そうだね。焼きたてとろーりの熱々ピッツァに大興奮の2人。続いていただくのは、いや僕のね好物3点セットみたいな。もうドンピシャですね、リッターの好きなもの。いただきます。あうまい。甘くて、あこのソース美味しいですね。なかなか海鮮を鉄板焼きで焼いてくれるっていうのは、うん、ちょっと珍しいんですよ。お刺身はね結構ありますけど、はい、海鮮焼きになるとはあんまりないかもしれないですね。 ないんですよね。進化を続ける星野リゾートトマム、ビュッフェのメニューにも大満足の2人でした。続いてお土産などが並ぶホテルのショップにやってきた2人。こんな感じですね。あ、いろんなグッズがありますね。これはなんかこう木工工芸品のような。店内には道内在住の作家さんの工芸品や、あ、かわいいじゃないですか。いいねこれ。はい、星野リゾートトマムのオリジナルグッズが並んでいます。新商品ありましたよ、ゆりえ。これですかね。これナイトミルク。これね、新商品だそうですよ。トマム牛乳を使った新商品、夕方に絞った牛乳だけを使ったというナイトミルクです。なんかあの 色はちょっと、うん、ちょっとなんかクリーム色っていうか、なんか真っ白というよりかはちょっとクリーム色っぽい感じがしますね。ちょっと飲んでます。いただきます。あ、ほんのりスイート。うーん、なんか優しい甘さですね。これ美味しい。牛乳に小豆フレーバーで味をつけ、ほんのりとした甘さに仕上げています。夜に飲んでほっとしてもらいたいことからナイトミルクと名付けられました。確かにちょっとその小豆の和な感じの味わいがしますね。よく寝る前に牛乳飲んだらなんかよく寝れるとかって言うんじゃないですか。あ、確かになんかふーってこうほっとする感じがあるから、そうそう、心安らぐような気がしますよね。うんうん、ナイトミルクはリゾート内の2つのホテルのショップで販売しています。これは楽しいね。この後トマムを疾走、リニューアルしたアクティビティに大興奮。今回のラブ北海道は北海道を代表するリゾート星野リゾートトマムで、一足早く夏を満喫しています。さあ夏のトマムといえば、はい、こちらバギーアドベンチャーです。いやー、もうこれ楽しいですよね。楽しいんですよね。なんか去年2人が大興奮した広大なトマムの敷地内を疾走するバギーアドベンチャー、今年はコースをリニューアルして生まれ変わったということで、去年よりも少し、ハードなところも出てきますし、アップダウンが続くところも多くなっています。いいね。おー、そうですか。どうちょっとどうしよう、大丈夫かな。車の免許が特に必要というわけではないので、18歳以上であれば誰でも運転ができます。では行ってまいりましょう。それでは冒険の旅に出発。もう結構なアップダウンですね。これ下りですね。スタート直後、坂をゆっくり下っていくと、あ、待って。
なぜかゆりえちゃんが別の道へ。どこ行くの？ちょっと待って。わからないっていうの。気持ちはついてってたんですよ。でもなんで左に回？私もわかんないんです。なんかおーってなってたら、うん、多分こう切っちゃったんですね。でちょうど分かれ道になってたからこっち一人だけこっち行っちゃいましたね。それがね意味わかんないのよ。ちゃんと前についていってねゆりえちゃん。生まれ変わったバギーアドベンチャーはこんな広い草原も疾走するコース。とっても気分爽快です。さらに幸運に恵まれれば。あ、いるな、鹿。本当だ。鹿の親子。こんな可愛い出会いも。え、こっち見てますね。おーい。アップダウンが連続する場所もあり、スリリングな気分を味わえます。これは楽しいね。およそ3キロの大冒険、あっという間に終了です。それこそスキー場のコースをね利用してこう走らせていただいて、広いじゃないですか。そうですね、開放感はあり、そう、それが気持ちですね。うん、気持ちいい。白樺のあの道路も舗装された道路もそうなんですけど、それは入り安心して走るでしょ。あそこめちゃくちゃ舗装されてるからすごい安心して。でしかも両側のねやっぱり木もあって木があって、うん、結構リラックスできるんです。そうそう、めっちゃ気持ちくて、夏だったら最高に気持ちですね。夏のトマムはまだまだ魅力満載。これから行われるイベントぴったり1分間でご紹介します。まずは8月31日まで開催するメロンシャンパンテラス。夏が旬のメロンとシャンパンのマリアージュを楽しめるイベントです。カフェ&バー月野では青肉と赤肉メロンを使った贅沢なかき氷を提供。青肉メロンかき氷にはファーム星野のヨーグルトを合わせさっぱりした味わいに。赤肉メロンのかき氷はトマム牛乳で作った練乳氷で濃厚に仕上げました。夏の夜にメロンとシャンパンの優雅なひとときはいかが。そして7月1日から8月31日まではファームクラフトビアガーデンを開催。5種類のオリジナルクラフトビールをファームエリアで楽しめます。クラフトコーラもあるので家族みんなで乾杯するのはいかがでしょうか。以上ぴったり1分で夏のトマムのイベントを紹介しました。おはようございます。おはようございます。時刻はですね、はい、朝の4時です。4時。さあ毎回の恒例なんですけどね。そうですね、雲海を見なければなりません。はい、トマムといえばですよ、やっぱり、ね、はい、今回の一番の目的は雲海を見ること。一昨年と去年天候に恵まれなかった2人、リベンジなるか。もう少しちょっとあれですか、時間早いですか。ちょっと待ちましょうか。はい、じゃあちょっと言いますか。はい、見れるかな。雲海テラスにある雲カフェにもトマム牛乳を使った新メニューが。今月からクラムチャウダーが登場したということで、めちゃくちゃいい香りする。そうなんですよ、なんかねこれが出した瞬間ね、わからないけどね、急にねお腹空いてきたんですよ。わかる、わかる。朝だし、ね、ちょうどいいですね。はい、具だくさんですねこれね。え、すっごいゴロゴロ入ってますね。いただきます。あ、すごい、すごいね。うまい、おいしい。なんかあっさりだ、うん、じゃがいもだ、うん、だしも効いてて、おー、うん、熱い熱いね、熱々ですよ、うん、おいしい、ほんとだ。このトマム牛乳、うん、もうコクがたっぷり、おいしい。夏とはいえ、やっぱりこう上に来ると結構寒いんですよ、うん、やっぱ朝はまだちょっと冷えますよね、夏だけど、うん、
で待ってる間はねやっぱちょっとこういうのを食べたいんですよね。ちょうどねちょっとこういうので冷えた体を温めてでまた雲海見れたら最高ですよね。そう、こう期待が結構高まってますよ。ね、ね、体を温めて準備は簡単。さあ今回は雲海を見ることができるんでしょうか。さあそろそろ見に行きますか、はい、いよいよですね。いよいよですね、はい、まあ、ということで、はい、おなじみの仙人をお呼びしたいと思います。おはようございます。おはようございます。1年ぶりですね。そうですね、トマムで30年以上雲海を見続ける通称雲海仙人と合流です。雲海について何を知ってるということなんですけれども。そうですね、何でも知ってます。何でも知ってますよね、はい、去年は確かになんか雲の川みたいな、ね、川の上にこう、はい、運河って私は名付けたんですけども、運河いいですね、はい、っていうのが見ました。去年は見れました。そうですね、まあ、今年はね、はい、ちゃんとした雲海を、これぞ雲海っていうのが見れたらいいなっていうのが、いいですか。じゃあ仙人、はい、行きますか。行きますか、はい、はい、行きましょう、はい、果たして。何なんですかね仙人。すいません、何なんですかねこれ。雨降ってますよ、土砂降りですよもう。しかし天気が悪くても悪天候型雲海が発生する場合もあるそうですが、雲海はちょっと今のところ見えないですね。ここ見えないですよね。残念ながら2人は今年も雲海は見られませんでした。来年こそですよ。お待ちしております。すごい雨強まってきましたけど、仙人どうですか。もうかなり強くなってきてますよ。はい、一旦中に入った方がいいかもしれませんね。2人は見ることができませんでしたが、皆さんには雲海の絶景をたっぷりとご覧いただきましょう。毎年進化を続ける星野リゾートトマム、皆さんも夏を満喫しに訪れてみてはいかがですか。